IV verification is in progress. Administrator permissions confirmed. Welcome back, Oracle. プリースティス。戦士時代における著名な言語学者でもあった彼女は、終末を迎えた世界において存続の灯火たるオリジニウムを創造し、神のごとき存在として人々に崇められることもありました。今回は彼女の半生を語る上で欠かせない存在である預言者オラクルとの関係性を振り返りつつ、プリースティスが時間の果てに臨む未来、そして狂気とも評される計画と裏切りの過去、その全てについてを余すことなく読み解いていこうと思います。彼女とオラクルの出会いは、ある海洋惑星でのことでした。死する星が最後に発する音波を研究する言語学者として、恒星の死の瞬間を観察していたプリースティスでしたが、その時、ある人物が彼女の意識をそこから引き上げました。それこそが時のオラクル、またはドクターと呼ばれている人物でした。戦士文明がまだ栄えていたこの時代、そもそもの人口が激減していたのか、もしくは活動領域があまりにも広大なため人口密度が極端に低かったのか、人と人とが親しくコミュニケーションをすることはほとんどなかったそうです。しかし、オラクルとプリースティスはどちらもそういったことを厭わない。言葉を借りるのなら、いわゆる同類であったがため、この出会いをきっかけとして、二人は共に宇宙を旅することとなります。旅の中で二人は広大な宇宙の至る場所に訪れ、星々と文明の攻防についてを語り合ったのだとか。そして、いつからかはわかりませんが、ある時から二人は他の者たちとチームを組み、迫り来る文明の滅亡に抗うべく、いくつもの存続のプロジェクトを立ち上げていくことになります。その時に用いられていたドクターのコードネームこそがオラクルであり、プリースティスもおそらくそうなのではないかと考えられます。そんな二人が手掛けたプロジェクトの中でも、最初期に生み出されたのがかの AMA プロジェクトであり、惑星を開拓する機械生命体として創造されたそれは、に生命体として認識されない性質を生かし、数百万単位の稼働で人類の居住地を作成、保存することが予定されていました。しかし、漆黒の潮の進行が予想を上回ったことにより、個体の量産計画は立ち消え、AMA プロジェクトは一体のみの特例となります。なお、AMA にはプリースティスについての言及を制限する命令が刻まれていたほか、その中には彼女にとって極めて重要な記録が保存されていたそうですが、その真意と記録の内容については未だ明かされざるところとなっています。その次に設計されたのが、存続のプロジェクトでこそありませんが、他ならぬロドスの中枢システム、BRTS です。プリースティスが設計し、オラクルが改良を加えたそれは、当初からロドスアイランドの制御システムとして作られていたようで、初の機能テストと名付けられた BRTS 内のファイルには、甲板に佇む二人の様子が映っていました。また、詳しくは口述しますが、PRTS はただの艦内制御システムであるという以上に、後に開発されるオリジニウムの管理ターミナルとしての役割も担うこととなります。ちなみに、その名称は、プリミティブロドスアイランドターミナルサービスの略であるとされていますが、どうやら PRTS というワード自体は元をたどると、プリースティスが使用していたユーザーネーム、あるいは ID であるようで、2名の管理者がいるとされる AMA のアドミン権限欄には、オラクルと PRTS という2つの名前が並んでいたりしました。さて、この頃になると2人は神についての議論を交わすようになり、ここから着想を得たプリースティスはオラクルにある提案をします。神を理解するためには、神を記述する言語が必要なのではないか、と。これはつまり、文明を滅ぼす神に立ち向かうのであれば、まず神を理解する必要があり、しかし神が生んだ規則では神の本質は理解できない。ならば、ゼロから規則を、言語を作り出す必要がある。ということを意味します。もちろん、ここにおける言語というのは実際の言語を指すのではなく、何かを解釈、記述するための手段という意味での表現なのでしょうが、以降、二人は神を、宇宙を描写するための言語、すなわちオリジニウムの創造に取り掛かっていくこととなります。原石計画にはその過程で様々な変遷があったことが示唆されていますが、その明確な順序というのは明らかになっていないため、ここからは推測をもとにした時系列でお話しします。当初オリジニウムはエネルギープロジェクトとして存在していたようで、旧人類には作用しないという安全装置はこの頃に付与されたそうです。星系から星系へとたやすく移動していた戦士文明に、新たなエネルギー源が必要だったようには思えませんが、
現在のテラにおいて普遍的に利用されているエネルギーとしてのオリジニウムの性質は、この時にその原型が出来上がったものと思われます。そして次なる段階が眠りの橋と呼ばれるプロジェクトであり、すべての現実と生命を単一のメタ現実に融合するというこの計画は、その結果こそ振るわなかったものの、物質のデータ化という分野における大きな発展に寄与します。すでにご察しの通り、この眠りの橋こそが現在の原石計画のひな形であり、ここから得られた情報伝達に関する公式は最終的にオリジニウムが採用するモデルとなったほか、万象の統一という方向性もこの時に生まれた可能性が高そうです。また、この頃にはその議論の難解さは上記を逸し始め、もはや2人以外のものはついていくことすら困難になっていたそうです。そして無限にも思える議論の末に、ついに完成を迎えたオリジニウムは、3つの最初の原石という形で寺へと投下され、徐々にその大地を書き換えていくこととなります。ただし、最終的なオリジニウムの運用方法については、オラクルとプリースティスの間で決定的な意見の相違があったようで、オラクルは次の文明へと情報を託すビーコンとしての役割を、プリースティスは宇宙の全てを同化し保存する次なる宇宙への箱舟としての役割を、それぞれオリジニウムに期待していたようでした。つまり、オラクルは、オリジニウムを通じて自分たちでない誰かがより良い答えを見つけてくれることに期待していたのに対し、プリースティスは、自分たちの英知の結晶であるオリジニウムを超える答えはもはや存在し得ない、という姿勢だったのでしょう。とはいえ、この時点ではまだ、オリジニウムの同化対象として生物は設定されておらず、大地の同化という目的を持ちながらも、オラクルの意思に背くような状態でもない、ある意味で結論が保留された状態で維持されていました。しかし、ここからとある出来事を契機として、オリジニウムはそのあり方を大きく変容させていくことになります。それは、テラへの最初のオリジニウムの投下が終わって間もなくのこと。すべての手を尽くし、あとは結果が出るのを待つのみとなった二人は、漆黒なる潮の到来を目前にして、休眠へ入ることを余儀なくされます。この時、おそらくですがプリースティスは、自分もすぐに眠りにつく、と伝え、石棺へと入るオラクルを見送ったものと思われます。しかし、実際には彼女はそうすることなく、一人目覚めたまま、オリジニウムの設計を独断で書き換えていくことになります。15章の実装に即して開催されたイースターエッグ、スタンドバイハーサイドでは、プリースティスと思われる人物が、オラクルに対する裏切りについて言及していましたが、この、オラクルに嘘をつき、独断でオリジニウムの設計を変更したことこそが、彼女の言う裏切りだったのではないでしょうか。そしてこの時に、オリジニウムの同化対象は生物をも含むように変更され、それが遥か未来のテラにおいて、オリパシーという形で発現することとなります。ただし、プリースティスの想定するオリジニウムの最終目的にはまだ謎があり、推測の域は出ないものの、現状の記述から考えると、オリジニウムを用いて人造のビッグバンを発生させることで、現在の宇宙に代わる次なる宇宙を生み出そうとしている可能性があります。ただし、当人が言うには、オリジニウムは未だ未完成の言語であり、その限界と秘めたる可能性は、創造者の二人ですら捉えきれていない様子でした。したがって、プリースティスの頭の中には、この推測をはるかに上回る壮大な構想がまだ隠されている、ということも大いにあり得ます。それからしばらくして、最終的には彼女も石棺で眠りにつくことになるわけですが、その後、詳しい時期は不明ながらも、オラクルはプリースティスに知らせることなく休眠から目覚め、アマテンと共にテラにおけるオリジニウムの同化状況を見て回っていました。しかし、この覚醒を見越していたプリースティスは、オラクルの石棺に対しリンチピンの修正プログラムを仕込んでおり、オラクルも目覚めた時点でこのプログラムの存在には気づいていたものの、それでも休眠せずに寿命を使い果たすというわけにもいかず、オラクルはロドスへと戻り、再び眠りへと着いたのです。これにより、起動したプログラムは、オラクルの頭の中に埋め込まれているリンチピンに対し書き換えを行い、その認知に対し、恒久的な変化をもたらしました。これが後のバベルにおける悲劇につながっていくわけですが、ともかく、この休眠から1万年以上の時が流れ、次に彼らが姿を現すのは、テラ歴1091年のこととなります。当時、テレジアとの出会いをきっかけとして、鉱石病問題の解決に本格的に乗り出していたアマテン、元イケルシーは、ネムビリトンの地下深くに沈んでいたロドスアイランドを発掘し、万年の時を超え、彼女が最も信頼する人物を呼び起こしました。しかし、別れの時にオラクルが語った話よりカイこそすれ覚えていたのか、その身に何か不可逆的な変化が訪れてしまったのではないか、
私が信頼するあの人はもうどこにもいないのではないかと、ケルシーは強い疑念と不安を抱えていました。結果としてその予想は悪い意味で的中してしまい、プリースティスが仕込んだ使命、彼女の悲願でもある、原石計画の完遂という強い思考誘導を受けたドクターは、鉱石病問題の核心に近づいていたテレジアを殺害、バベルを崩壊させるという結末をもたらしてしまいました。この時にテレジアがドクターの脅迫、記憶の消去を行ったことで、その頭の中にあったリンチピンも消滅しましたが、同時にオラクルとしての人格も消滅の時を迎えました。その後は我々のよく知る通りで、完全にまっさらとなった状態の記憶喪失のドクターが3度目の覚醒を迎えたわけですが、記憶がなくなっているにもかかわらず、なぜかプリースティスの姿だけは思い出せたりと、現在のドクターの状態には疑問が残るところとなっています。そしてドクターの目覚めから3年後、1098年、ロンディニウムにて最初の原石、アナンナが顕現し、それを契機としてプリースティスも目覚めの時を迎えます。しかし、ここで彼女はテレジアの手によってアナンナの管理権限を奪われた上、その力を手にしたテレシスによって内なる宇宙から排除され、以降3年間はテラへの直接干渉を行うことができなくなります。自分を出し抜いた2人の去る数を見て、テラ人類が持つ可能性にわずかな興味を抱いた彼女は、その意識がテラから離れる直前、死を迎えた一人のコータスに手を差し伸べ、その少女を自らの家へと招待しました。ここで少し補足しておきますが、内なる宇宙というものはどうやらセクターが分けられているようで、プリースティスが排除されたのはアナンナの内なる宇宙からということのようです。テラに干渉するためには、おそらくテラの領域にある内なる宇宙への干渉が必要で、そのためには3つの最初の原石、もしくは PRTS が持つオリジニウムの管理権限を要するということなのだと推測されます。例えるならば、内なる宇宙の各セクターはマンションの部屋であり、最初の原石や PRTS が持つ権限は部屋の鍵に対応するといったところでしょうか。つまり、1098年におけるプリースティスは、テレジアに鍵を盗まれた上、テレシスに部屋から追い出され、テラ側の部屋の鍵が全てないという状況にあったわけです。そして、ビクトリアにおけるこの事件から約3年が経過し、ロドスの制御下にあった PRTS の権限を取り戻したプリースティスは、ドクターと家であるロドスアイランドを取り戻すべく、本艦に対して大規模なオリジニウム侵食を発生させます。彼女がどのような手段で目的を達成しようとしていたのか、本人の口からは語られていませんが、ロドス側の推測から鑑みるに、ロドス本艦の目標地点をタルガンギルス思考略に設定し、航行速度を急激に引き上げてそこに向かわせることで、攻略に突入した本艦ごとドクターを内なる宇宙に取り込もうとしていたものと思われます。その後は15章における展開の通りで、甲板に発生させたオリジニウムから自身の身代わりを生成新式を憑依させ、原石計画の脅威となったケルシーを消滅させはしたものの、アーミアが眠りの橋の公式を使えるようになったことで、ドクターを連れ戻すことには失敗してしまいました。しかし、PRTS とロドスアイランドの奪還に成功し、テラへの干渉が可能になったことで、彼女は予定通り原石計画を進めるべく、新たな行動を起こしつつあります。そのうちの一つとして、本艦の事件から数ヶ月後には、ラテラーノの地下で稼働していた PCS に命令を出し、テラの全生物をサンクタに書き換えるように促します。そしてこれを察知したドクターとモンスターがラテラーノに訪れた際には、二人の PCS へのアクセスログを探知し、これに対面。しかし、本艦の時の様子とは打って変わって特に攻撃しようとするわけでもなく、ただ二人を現実から隔離し、この状況について説明を行っていました。ドクターはこの態度から、彼女がオリジニウムの管理権限をかなり喪失しているのでは、と推測しており、事実、プリースティスの次なる狙いが2つ目の最初の原石であることから、現在の彼女は万全でない PRTS を通じた部分的な権限しか有していない可能性があります。さて、結果として PCS の計画は失敗に終わり、プリースティスは次なる目標を2つ目の最初の原石、現在ではコロッサル思考略と呼ばれているそれに定めます。その影響か、ウルサス領内では原石攻略が消失するという異常事態が発生しており、現在進行形でウルサスへと向かっているロドス、そして神聖レユニオンにどのような影響を与えるのか、その全容は未知数なものとなっています。プリースティスは自身とオラクルの関係を、親しいという言葉ですら愚弄に値すると表現しており、今回はあえてそれを定義するようなことはしませんが、彼女がオラクルに対して並々ならぬ感情を持っていたことは疑う余地がありません。そして、プリースティスという人間を考える上で最も大きな謎。
なぜオリジニウムによる万物の同化に固執するのか。なぜオリジニウムだけが唯一の希望であると断言するのか。その理由も彼女のオラクルに対する秘めたる思いから伺い知れるのではないかと考えています。あまたの天才たちが思想を戦わせたとされる戦士時代にあってなお、原石計画についての議論を行うことができたのは、オラクルとプリースティスの2人だけであったことは先にも触れた通りですが、実際にはプリースティスでさえもオラクルには一歩及んでいなかったようで、いつか弁論で遅れを取り、自分がオラクルに劣っていると気づかれるのを恐れていた、と自身の口で語っていました。ケルシーが言うには、オラクルは預言者の名にたがわず、あらゆる未来の可能性を演算していたそうで、事実、その瞬間が未来から観測されることを見越して、現在のアーミアとドクターに対してメッセージを送っていたり、過去すべての文明がなすすべもなく滅ぼされた神の到来に対しても、何らかの対抗手段をケルシーのために用意していたりと、その慧眼と未来を見通す力は、過去のあらゆる文明の知者と比較しても卓絶していると言えます。プリースティスもまた期待の天才であることに違いはありませんが、少なくとも彼女は自分はオラクルには及ばないと感じていたようで、もしかするとオラクルは遅れている自分に合わせてくれていたのかもしれない、とさえ考えている様子でした。だからこそ、オラクルの得意性を誰よりも理解している彼女だからこそ、オラクルを超える人物は未来へも現れないと、オラクルと自分の到達点でもあるオリジニウムに代わる希望はもはや存在し得ないと、そういった確信を持っているのではないでしょうか。宇宙すべての情報の保存を目的とし、テラ人類の苦しみの根源たるオリジニウムとオリパシーをもたらした張本人であることから、全体主義的で超越者然としたイメージも先行しがちなプリースティスですが、彼女がオラクルに対して抱いていたであろう劣等感や不安を知ると、等身大の人間としての彼女の側面も見えてくるように思えます。